あ、え、お、あこんばんは、こんばんは、こんばんは。すごい、まだ全然時間あると思って、なんか配置とかを決めてたらもう2分だった、ごめんなさい。こんばんは。すごい、あのなんか背景がなんか花火大会になってる、すごい。え、ありがとう、ギフトもありがとうございます。ありがとう。花火、あれ、これは自動なの？花火、花火もありがとう、ありがとう。なんだろうこれは。あ、カズタさん、あ、花火、え、ん、これ何、すごい。ケイセティンさんもありがとう。なんか千畑さんありがとうございます。あ、花火もなんか、なんだこれは待って、ど忘れしてる。なんだっけ、つららじゃなくて、流れじゃなくて、ナイアガラだ、そうだ、ナイアガラ、ナイアガラ、ありがとう。金魚も皆さんギフトありがとう、ありがとう。ヤンカーさん、ヤマイさん、カズサさん、リカさん、ヒデケンガーさん、エビちゃん、ワンタロウマルさん、ありがとうございます。金魚もすごい、お祭りだ、お祭りすごい。今日から、今日からなのかな、めちゃめちゃ今日浴衣でぴったり、浴衣にぴったりです。今日は浴衣です。七並べのお礼配信を今日させていただくので浴衣着ました。すごいタイムリーだった、浴衣祭りなんだ。ウィルマさん、ハーツさん、ありがとう、ありがとう。そうなんだ、ありがとう、ありがとう。髪型は下ろした、短くなったから下ろしでもいけるかなって思って下ろしたけど、ちょっと下ろすには長かったかもしれない。これは今年の夏買った浴衣です、紫。こんばんは。お祭り、あ、お祭り帰り感。テロップ入れよう。あ、テロップじゃなくて私ツイートしたいんですよ。ツイートなんかさ、なんか配信中みたいなツイートさあるじゃないですか、ツイッターと連携したらできるやつ。そう、それをね、私今日ツイッター連携したんですよ。だからね、できるかもしれない、ちょっとできないかもだけど。え、待って、どこからするの？どこからするの？ちょっと、どうしようかな。できるのかな、ちょっと待って、わかんない、不安、待って、不安、
え、これ大丈夫？え、本当にこんなのからツイート、ん？ツイート原文、ツイート文言、ツイート文言変えていいんですか？ツイート文言変えてもいい？ツイート文、あ、それな。いや、そう、文言ね、ツイート文言ね。いや、分かってます。いや、もう文言ですよ。え、何、どうしたん、文言って。文言、文言、文言で変えて、何、編集をしたらいいの？編集ということ？え？え？編集、編集、編集。え？どういうこと？どうした？え？わからない。ツイートできた？ツイートできました？え？配信。ツイートできてないの？え？ちょっと待ってよ。コピーしてからツイートするってことですか？そういうことですか？そういうこと？普通にツイッター開いて普通にツイートするの？ショールームからツイートするんじゃないんだ。ショールームから。え？どこからですか？配信。あ。あ、この iPad からしなきゃいけないの？実は知ってるくせにって。知らないよ。今知ってたらこれは何の時間ですか？え？右上のツイートボタン出てこない。右上の点点点を押してシェアの押す。右上の点点点って、シェア、シェア、シェアがないです。シェアがないです。シェアがないです。連結連帯は今日しました、多分。するの？どうやってするの？どうやってするの？ちょっと待って。ちょっと待ってね。
ショールームの URL をつけるの？ちょっと今ちょっとマネージャーさんに聞いてる。メニューにツイッターのアイコン、ショールームのやつを貼ってやってるの？ショールームのやつを貼る、ショールームのやつを貼る。ちょっとむず、こんな難関な、こんな難関なことがあるのか。あ、え、端末 iPad の方からしかできないのかな、シェア。あ、え、え、え、でもこれだったら文が変えれない。エアドロ？エアドロップすればいいの？あ、そういうこと？ショールームのあれを貼ってから普通にツイートしてるってこと？ちょっとちょっとまあツイートにも多分いろんな。いろんなやり方があるので、ライブツイート配信普通にもう普通にツイートしたらいいんだ。一緒だきっと。あれ、ツイッターで私なんだっけ、連帯した、連結した意味がちょっと分かんないけど、よし、こういうことかな。あ、なるほどね。よし、あ、なるほど、うん、あ、できたできた、あ、ありがとうございました、できました。できましたよ。あれ、ちょっとなんか違う気もするけど、違う気もしてるけどね。ちょっと違う気もしてるけど、まあ一緒だよね。まあ結果ぐらいだよね。うん、なんか、え、こういうこと？こういうこと？これできてる？できてた。問題ない。あ、よかったよかった。じゃあ普通にあれだ。連結しなくてもいいんだ。
ツイッターからやったんですけど、ブームって URL をつけてできましたのでじゃあ OK ということで浴衣ですはい、もうちょっと今までの時間なかったことにします。はい、今からです。あ、うん、こんばんはやっほーこんばんは、どうもどうも。さん、星ありがとうございます。ということでね、今日は七並べのお礼配信をさせていただきますということで浴衣を着てます。すいません、本当は土曜日にする予定だったんですけど、ちょっと体調が悪くてできなくて今日に変更させていただきました。ありがとう、来てくれて。やっと帰った。ケロップテロップ、ありがとう、ギュッとありがとう、ハーツさん、ゴールドシップさん、皆さんありがとう。一光さん、似合うギフトありがとうございます。19歳に見えるってなんでだろう。でも初めなんか浴衣だから結んだ方がいいかなって思ってツインテールにしてみたんですけど、なんか短くてちょっと短くてちょっとなんか21だしちょっとあれかなって思ってやめました、下ろしました。髪飾り素敵ってありがとう。これも今年買った、すごい浴衣とぴったりのものを見つけれてハッピーでした。私はハッピーです。たかしんさん、かわいいギフトありがとう。何のお花なんだろうね。浴衣のお花の種類って難しいよね。結構花の形はこれだけど色は違うみたいなの結構あるよね。今日ツイートいっぱいしてる気がする。まだの方ぜひ全部見てください。おはようツイートと、セルヒオリコさん、めっちゃ可愛いギフトありがとうございます。なかなかうまくいった、なかなか調子のいい日でした。おはようツイートと、ヒロフェスのT シャツの動画と、あの動画今日撮ったんだけど、さっき撮ったんですけど、なんかめっちゃ時間かかっちゃった撮るの。何回も撮ってたらだんだんもう暗記しました。ヒロフェスの私がデザインさせていただいた T シャツ31日までなので、ぜひぜひ物の方チェックしてみてください。
ってみてください。そう、何回も撮った一番最後の動画だから、あれなんか言葉が詰まっちゃったりして、一番最後の動画だったからちょっとなんかテンション低めになっちゃってるんですけどちょっとテンション低めかなってちょっとね悩んだんですけど、もうツイートしました。一番うまくいったので。あ、もう多分ね今覚えてると思う。はい、 STU48 の原田紗友香です。私がデザインした、待って覚えてる。私がデザインしましたヒロフェスの T シャツが絶賛発売中です。選んでくださった皆さんの心に花を咲かせられるように思いを込めて、広島ヒロフェスのロゴの広島らしさを私なりの広島らしさを私なりの広島らしさを込めてロフェスのロゴをデザインしました。ぜひチェックしてくださると嬉しいです。バイバーイあれいや、ちょっと正しく一番成功したのが動画ツイートしてるので、ぜひ見てください。多分見比べたらね全然違うと思う。いや、T シャツは購入済みって、ありがとう、ありがとう。じゃあちょっとそろそろ本題に入ろうかな。本題に入ろうかしら。もう25分も経ってしまった。なんでだちょっと思い当たる節はちょっとあるけど、山井さん結婚してギフト10個、ありがとうございます。結婚はしないです結婚はしないけど、ありがとう。結婚はちょっと今は考えてないですね。そうそう、ちょっと本題に入ろう。私はそう、七並べありがとうございました、七並べありがとうございましたということをお伝えしたいです。ありがとうございました。6月のイベントの分でもうね、ちょっとめっちゃ時間経っちゃったんですけど、もう7、8、もう2ヶ月近く経っちゃったんですけど、そんな経ったんだ、早いね。ありがとう、清野さん花火ありがとう確かに結婚してギフトは最近フラレギフトになってます
れ以来アプリ開いてないの？ちょっとね、私もあれ以来一回もしてない。ちょっとね、ちょっとまあちょっと距離を置いてたんですけど、またそろそろやろうかなという感じです。もうめちゃめちゃやった。6月は本当に一日中してました。それちょっと燃え尽き症候群だったんですけど、本当にね、人生で一番やったし、多分人生で一番やったです。同じこと言ってる。でもね、皆さんも本当に多分めちゃめちゃやってくださって、もう朝5時から夜の12時までやってたんですけど、本当に朝の5時とかからいっぱい対戦してくださって、本当に支えられた1ヶ月でした。ありがとう、本当にありがとう。ありがとう。ねえ、頑張ったよね。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい、おかげで入ることができて本当に嬉しいです。ありがとうございました。なんかね、途中のもう結構ギリギリまでずっとランキングに、あ、無理そうだなって思ってたんですけど、いっぱい皆さんのおかげで入ることができました。ありがとう。本当にもう皆さんのおかげで掴めたチャンスなので、12月のライブ全力で頑張るので、楽しみましょう。楽しみましょう。楽しんでもらえるように頑張ります。ありがとう。ということで、上位100名の方をのランキングを書かせていただいたので、それを読ませていただきます。100名までしか見れなかったけど、それ以外でも並べてくださった、サイクリングカードをセットして並べてくださった方々、本当にありがとうございました。ということで読ませていただきます。はい、どれぐらい時間かかるんだろう。多分、よいしょ、じゃあちょっと読ませていただくので、皆さんお茶などを用意して気ままにご覧ください。はい、100位、岩田家臣さん。岩田家臣さん、ありがとうございます。ありがとう。はい、99位、繁殖ボールペソさん、ありがとうございます。ありがとう。そう、あのね、このトランプはコピーして貼りました。98位、とっちゃん坊やさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。97位、マシャアットマーク修行中さん、ありがとうございます。ありがとう。
96位あさんありがとうございます。ありがとう。95位しまんちゅさんありがとうございます。ありがとう。94位たけちさんありがとうございます。ありがとう。ありがとう。93位恋してカープさんありがとうございます。ありがとう。92位はなぴーさんありがとうございます。ありがとう。91位ゆうじーさんありがとうございます。ありがとう。90位イケミンさんありがとうございます。ありがとう。89位ふふさんありがとうございます。ふふありがとう。88位大津さん栄光は君にりんさんありがとうございます。ありがとう。87位クセガエルドスガエルさんありがとうございます。ありがとう。86位みさきさんありがとうございます。ありがとう。85位アミタさんありがとうございます。ありがとう。顔文字84位アイッチさんありがとうございます。ありがとう。ありがとう。あまり文字について触れるのやめてください文字ね違うんですよ。なんか硬筆をね習ってたんですけどやめてからすごい変な癖がついちゃった83位プラザ48さんありがとうございます。ありがとう。ありがとうありがとう。でも褒めてくれるのは嬉しい。82位トラさんありがとうございます。ありがとう。ありがとう。81位ゆうたさんありがとうございます。ありがとう。80位滝福イエイさんありがとうございます。ありがとう。79位ヒデさんありがとうございます。ありがとう。
78位、えだっちさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。77位、さしゆきさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。76位、まいさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。もし順位飛ばしたりしてたら教えてくださると嬉しいです。一応気をつける。75位、ツァーラー V さん、ありがとうございます。ありがとう。74位、ひなたさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。ありがとう。73位、ハッチさん、ガチメン推し、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。よいしょ。72位、トシさん、アットマークミルキーリカ姫さん、ありがとうございます。ありがとう、さやかフォントって何何何え何71位、みいこまさん、アットマークさやか好きさん、ありがとうございます。ありがとう、パチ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 、ありがとう。本当購入したいとかやめてください。いや違うの聞いて、私本当に硬筆を習ってる間はね、なんか普通ちゃんとした字書いてたんですけど、なんかすごい言い訳本当にってね、いやもうスルーします。70位、もふもふメリーさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうありがとう。いや、ダメだよね、そんなので笑ったらちょっとダメなんですよ。69位、陣内さん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。68位、まさのれさん、ありがとうございます。ありがとう、サノレさん。67位、テチポンさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。66位、コウタロウさん、ありがとうございます。ありがとう、うん。65位、ルナゴールドさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。64位、ヒリさん、ありがとうございます。ありがとう、あと。63位、ハローサンタさん、ありがとうございます。ありがとう、ほうありがとう。よいしょ。62位、トモ先輩さん、ありがとうございます。ありがとう。
61位はやぴさん、ありがとうございます。ありがとう、はやぴさん、ありがとう。60位セルヒオリコさん、ありがとうございます。ありがとう。59位タクピョンさん、ありがとうございます。ありがとう。パチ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 。58位ウケの姉さん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。57位たこ焼きクラゲさん、ありがとうございます。ありがとう。56位トッシーさん、ありがとうございます。ありがとう。55位ズンダさん、ありがとうございます。ありがとう。54位シロクマモンさん、ありがとうございます。ありがとう。53位ロンさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。52位青空さん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。51位赤穂のヨッシーさん、ありがとうございます。ありがとう。50位ゆうまろさん、ありがとうございます。ありがとう。あ、ちょっと半分なので、じゃあお茶タイムにしよう。お茶タイム、よしよし、お茶タイム。はあ、そう、私抹茶飲めるようになったんですよ。今朝ツイートした、抹茶系のもの、食べ物とか飲み物とかが、私結構ずっと小さい頃からあんまり得意じゃなかったんですけど、最近普通に美味しいなって思うようになった。きっかけは分かんないけど、そう、本当に味覚が変わったかも。割とね、ずっと抹茶苦手でしたね。普通に甘いものでもあんまり食べれなかった。なんでだろう。でもさ、抹茶好きな人って本当に多いじゃないですか。だからね、めちゃめちゃ、どこが嫌いなんって言われてた。なんかね、修学旅行かなんか、修学旅行だっけ、で京都かなんかに行った時に、京都に行った時に、結構抹茶が有名だから、みんな抹茶の何々とか、抹茶の
なんだお団子とかパフェとか食べてたんですけど、私苦手だから食べれないって言ったらめっちゃびっくりされた。めっちゃびっくりされた。皆さん抹茶好き？なんかね、でも好きになったけど、今とかも結構抹茶よりはほうじ茶系にするかも。抹茶ラテ頼んだ時お姉ちゃんと行ったんですけど、お姉ちゃんにめっちゃ頼んだらびっくりされた。え、抹茶飲めるって言って、めっちゃびっくりされました。そうだから抹茶は飲めますよ、飲めるようになったんですよって言って頼んだ、意気揚々に頼んだ。そしたら思ったより苦かった。思ったより苦くてあれってなったけど、でもその苦味の美味しさ、美味しいなって苦味の美味しさにちゃんと分かるようになりました。ミルマさん花火ありがとう。花火豆乳に、抹茶ラテの豆乳に変更した。豆乳はめっちゃ好きです。めちゃめちゃ好き。2日に1回は飲んでる。エコパンダさん花火ありがとう。私牛乳も大好きなんですよ。ちっちゃい頃とか本当に牛乳毎日飲んでたんですけど、もう最近は本当に牛乳飲んだら肌が荒れるようになっちゃって、なんでだろうね。最近っていうか結構高校生ぐらいから、だから好きだけど飲めなくなりました。牛乳美味しいけどね。あ、そうだから多分豆乳になったのかな。え、なんでだろう、体質の変化かな。本当にね、ちっちゃい頃は大好きで毎日飲んでたけど、全然そんなことなかったのに肌が荒れるようになりました。だから身長高いのかなって。今は別にそんなに高くないけど、163センチなので。でもちっちゃい頃とかは高かったです。だから牛乳のおかげかも。本当に幼稚園の頃とかは背の順あるじゃないですか、ちっちゃい順からで、私一番後ろだったから、本当にあるかも、牛乳効果かもしれない。低学年の時とかも普通に高い方だった、後ろから2番目とか3番目とかだったですけど、徐々にこうなんか、あれ、どんどん全然前に行くなって感じだった。だから、そうですね。年とともになんか普通になったです。え、やっぱ牛乳効果かな。牛乳効果、牛乳背が伸びるって言うもんね。本当なのか。ヨーグルトは大丈夫、めっちゃ好き。ギリシャヨーグルト系めっちゃ好き。
163万、高い。でもどうだろう、高い方なのかな。平均よりは高いかも。ホットミルクも好き好きです好きです。平均って157センチなの？そうなの？そうなんだ。なんかホットミルク作ったらさ、上になんか出るよね、膜みたいな。あれ好き。あそこ美味しくない？どうなのかな、世間的にはあれなのかな、苦手な人が多いのかな。湯葉なの？あれって湯葉なの？明日お仕置きだから寝るわって。お休み呼んだっけ？何位でしたか？そう、湯葉みたいなやつ。23位。じゃあ23位先に、じゃあ読みます。先に読みます。なんか用事で見られない方がいたら言ってください、他にも。23位、空飛ぶりょうさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。50位まで読んだ。あ、そう、今50位で休憩中だけど、なんかそろそろ、あら、もうこんな時間なんだ。もうこんな時間なんだ。じゃあそろそろ戻ろうかな、本題に戻ろう。もうこんな時間だ。私も明日そこそこ早起きなので。じゃあ本題に戻ります。めちゃめちゃ脱線してた。牛乳の上の膜の話してた。私はあれは、あそこ好きです。はい、じゃあ49位から戻りたいと思います。はい、49位、ガタックさん、ありがとうございます。ありがとう。48位、さやかりんが一番星さん、ありがとうございます。ありがとう。冬に飲むホットミルク美味しいよね。でもミルクは飲めないからホットソイ。次は47位、フェリペ・カルドーゾさん、ありがとうございます。ありがとう。いや、そこそこ早起き。10時起きと予想違います。何時起きかな。何時起きだろう。7時とかかな。7時とかかな。ちょっと今計算してた。でもね、最近私めっちゃ6時台に目が覚める。なんでだろう。次は46位、せいくん、ありがとうございます。
ありがとう。ありがとう。そうなの、なんか知らないけど6時に目が覚めるの、目覚ましかけてなくても。なんでだろう。45位、あわっこひろくん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。朝方人間になったのかな、なったのかな。44位、りょうくん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。43位、えいちパパさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。42位、けいぶんちゃん、ありがとうございます。ありがとう。41位、マイチングまちこ先生さん、ありがとうございます。線までしか線までしか入ってなかった。ありがとうございます。ありがとう。40位、ダームさん、えいえいケロ、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。39位、神戸のトラック野郎さん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。38位、ハラダッチョさん、ありがとうございます。ハラダッチョありがとうございます。ありがとう。37位、ハーツさん、アットマークさやかりん推し、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。36位、エビちゃん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。35位、ギータさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。34位、炭酸せんべいさん、ありがとうございます。ありがとう。33位、リカさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。32位、カミカマさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。31位、トロイさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。めっちゃ光ってる。ありがとう。はあ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。金曜日か、今日金曜日か。1週間お疲れ様です。平日金曜ロードショー何だったっけ、見忘れちゃった休憩はどうしよう。休憩は挟みません挟みません。いや挟もうかな、いや挟む、いや一瞬挟もう。土曜日だね。
あ、耳をすませばだったんだ。明日土曜日だ。目薬いっとくって目薬がねないんですよ。なくなっちゃった。さっき入れようとしたら配信の前になくて、なんだとってなりました。ちょっとメモ、買い物メモ、目薬追加ではお願いします。今の買い物メモはモアリップと目薬です。モアリップはね永遠に出会えないんですよね。そうだね、結局もう熱帯雨林に頼ったら一番楽だね。次は30位、 IKKO さんありがとうございます。ありがとう。29位、 ZIP さんありがとうございます。ありがとう。28位、あちこさんありがとうございます。ありがとう。27位、末っ子長男さんありがとうございます。ありがとう。26位、リティさんありがとうございます。ありがとう。25位、まるともちゃんありがとうございます。ありがとう。24位、まこさんありがとうございます。ありがとう。23位、空飛ぶりょうさんありがとうございました。22位、たんたんたぬきさんありがとうございます。ありがとう。21位、上丸さんありがとうございます。ありがとう。20位、ゴールドシップさんありがとうございます。ありがとう。19位、マコロンさんありがとうございます。ありがとう。18位、小林さんありがとうございます。ありがとう。17位、ハッシーさんアットマークカエル好きありがとうございます。ありがとう。16位、ヒデキンガーさんありがとうございます。ありがとう。15位、ヤママサさんありがとうございます。ありがとう。ありがとう。14位、イルマさんありがとうございます。ありがとう。ありがとう。本が変わりますね。13位、ヤマイさんありがとうございます。ありがとう。
12カズさん、さやかにたん押しありがとうございます。ありがとう。11翔一さん、ありがとうございます。ありがとう。10位ヤンカーさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。9位カズサさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。8位かなめのまつさん、アットマークももふくさやか、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。次は7位よしひこさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。次は6位ちばたさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。なんかすごい、もう今七並べの期間のことを思い浮かべてきて感謝しかなくなってきてる。5位リバーさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。いや本当に1ヶ月ありがとうございました。次は4位トリケロさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。そして3位鳥さんさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。あ、そして2位カエル王さん原田さやかさんありがとうございます。カエル王とかだったんだね、私名前カエル王とかでしたっけ原田さやかさんです。どうもどうもそう、ちょっと自分にをめっちゃカエルだった。そして1位はい、激辛さんがトールさん、ありがとうございました。ありがとう。いっぱいありがとう。ありがとう。ありがとうございました。はい、ということで、ということで、はい、以上100名の方を名前を読ませていただきました。皆さん本当にありがとうございました。ありがとう。わー、すごい。なんだなんだ、めっちゃ花火。え、めっちゃ花火、なんか画面固まった。翔一さん、ありがとう。びっくりした、めっちゃ花火。ありがとうございます。ありがとう花火。あー、めっちゃ綺麗だった。めっちゃお祝いありがとう。2万キロなの。ありがとう。
ちゃん、ありがとう。すごくあった。お礼じゃあ書かせていただこう。花火。たまやあら。もう。たまや確かに粋な演出を花火花火花火縦に描いたらよかったのか横に描いちゃったすごい花火そう、昨日はね、家に虫が多分いて、なんか刺されてて、どこだってなってたんですけど、もう今日いない気がしてる。どうなんだろう、いるのかな。でも勝手に出ていくとかないですもんね。もうなんかいない気がするんですよね。あれ、足足の写真送った。されてます。あのメール送るかちょっと悩みました。ってなんか翔一さん、花火いっぱいありがとうございました。めっちゃ綺麗だった。ありがとう、ありがとう、ありがとうございます。
ございました。花火ありがとう。パチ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 ありがとうございました。いや花火ってなんか難しいねって難しいねって言いたかった。よいしょ、弁当お疲れ様ってありがとう。じゃあ消します。ありがとうございました。バーン。花火は儚い、儚いから記憶に残ります思い出となり残り続けるんです。金魚もありがとう。金魚でも今日からすごい花火の背景とギフトになってて浴衣でめちゃめちゃぴったりで嬉しかった。素晴らしい素晴らしいタイミングでした。これが昨日だったら違ったもんね。素晴らしい、よかった。今日はめちゃめちゃ前髪がめっちゃ前髪が崩れます。スクショタイムはしないです。何だろう、ポーズ、浴衣のポーズって難しいよね。浴衣クショタイムはしないです。邪魔ちゃん、まばたきしとこ。あ、でもそしたら半面になっちゃう、やめますめちゃ可愛いポーズ、可愛いポーズって難しいんですよね。ツーショット会とかで可愛いポーズでって言われた時、大体してるのはこうやってしてます。これしか知らん。これか、なんかとりあえず手を顔らへん、顎らへんにあったら可愛いんじゃないかと思って、なんかこんな感じで分かんないよね。あ、たまにこれします。たまに、そうだね、とりあえずなんかここらへんに多分手があったらいいんです、多分スクショタイムやっぱしよう。あれ待って、どうだったっけ、あれ待って、カエルができない。あ、できた。スクショタイム、できたできた、びっくりした、もうできないかと思った。ツーショットです、これは。あれ、あ、え、あれあ
くなっちゃった。どうだっけ、待って、どう、なんか、あれ雰囲気で、あれ、あ、雰囲気でなんかいける、たまに雰囲気でいける、雰囲気カエルです。でもね、危うく私の友達をなくすとこだった。危ない危ない危ない。ということでということで、皆さん今日もありがとうございました。ちならべイベント本当にありがとうございました。来てくださってありがとう。ちょっと次の配信の時までにメンバーに聞くなどしてショールームからのツイートの仕方をちょっと勉強しときます。ありがとうございました。12月にライブ出させていただけるので頑張ります。ありがとうございました。ということで壇上を読ませていただきたいと思います。たたたん、ね、12月ってあっという間に来るのかな、どうなんだろう、意外とあっという間に来そうで怖いよね。9、10、11、14、4ヶ月ってどうなんだろう。13位、千畑さんありがとうございます。ありがとう。12位カズさん、うん、最後に楽しい、ありがとうございます。ありがとう。11位せいのさん、ありがとうございます。ありがとう。10位セルヒオリコさん、ありがとうございます。ありがとう。9位鳥さんさん、ありがとうございます。ありがとう。8位ゆずきちさん、ありがとうございます。7位よしひこさん、ありがとうございます。6位やまいさん、ありがとうございます。5位ビルマさん、ありがとうございます。4位いっこうさん、ありがとうございます。2位かずささん、ありがとうございます。ありがとう。2位ハーツさん、ありがとうございます。ありがとう。そして1位翔一さん、ありがとうございます。ありがとう。そして本日の大吉はアッキーザ大好きマンさんです。おめでとうございます。パチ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 。ということで皆さんありがとうございました。またじゃあ、またゆっくりと休んで、土曜日に向けてゆっくりと休みましょう。1週間お疲れ様でした。私は今からまったりお風呂に行ってきます。それじゃあそれじゃあありがとうございました。バイバイ、おやすみなさい、またね、バイバイ、ありがとう、バイバイ、良い夢を、おやすみ。